んにちは、ゼロからギターでございます。いつもどうもありがとうございます。今回はこちら、僕が前回ゼロからギターその574で弾き語りをさせていただきましたザ・フォーク・クルセダーズの帰ってきた酔っ払いじゃなくて、悲しくてやりきれないの超詳しいギターの弾き方をやってみたいと思います。それでは、いつものように、ギター弾き方のポイントをいくつかお伝えします。ここのところ忙しくて、この、まあ、コンサートもありましたし、超詳しいギターの弾き方をどういうふうに進めていいかちょっと忘れてしまいました。それでは、やってみたいと思います。まず弾き方のポイントですが、この、悲しくてやりきれないの、オリジナルのキーですか、キーがD マイナーなんですよ。で、D マイナーですと、D マイナーですと、ちゃんと喋りましょう。弾きづらいもんですから、D マイナーってハイコードで弾くとこうじゃないですか。1、2、3、4、5、フレットにこの制覇しまして、ここは A マイナーの形になってるわけですよ。だからこれを取れば A マイナーで弾けるわけです。でもこれ取っちゃうとこんな音になっちゃうもんですから、そこをこのカポーティースと組んで、カポッと5フレットに、つけまして、でこれを取ってA マイナーの感じで弾け、そんな大げさなことをやってるわけじゃないんですけど、A マイナーの、ダイアトニックコードで弾けるということですので、これでやってみます。それでは弾き方のパターンを詳しくお見せします。今日は久しぶりなもんで、いろんなことをお伝えします。長くなりますんで最後まで見てください。時間をわざわざとって、いきなりおまけから入ります。前奏のダーラーラーラーっていうのあるじゃないですか。ババンとこですね。そこで、で弾くじゃないですか。詳しくはやりませんけど、弾いていいとこだけお伝えします。これ、A マイナーの手で弾いてますけども、実はキーは D マイナーですから、 D マイナーペンタトニックスケールで弾けます。5個の音ですね。でここで上がるんですけど、後でやってみてください。これはメロディー詳しくやりませんから、僕がゆっくりやる時でもいいですし、ご自分で、弾き語りを動画で撮られて、合わせるのも面白いですから、弾いていいところだけお伝えします。ここにカポタストがついてますので、1、2、3、4、5フレットと言います。下に下がって5フレットの1弦から始まりまして、形で覚えると覚えやすいですよ。1弦2弦はこんな同じとこです。5フレット3フレットで、3弦4弦は5フレット2フレットなんですよね。でその上行くとまた、5弦6弦は5フレット2、3フレットなんですよ。はい、ここを弾いていいとこですんで、ご自分が弾き語りなさってる時になさってる時にじゃないですよ。
動画で撮んないと自分は一人しかいないわけですから動画で撮って、合わせてみてください。はい、いきなりおまけでございました。もう本当にサービス精神が多いもんですから、いきなりおまけから入っちゃってね、やんなくていいところまでやってしまいましたじゃあ、本編いきます。これ、前奏からちょっとやってみますけども、アルペジオで全部弾きます。弾きますが、タイトルにもするかもしれませんけれど、いろんなアルペジオで弾きます。一人でにぎやかに弾き語りができるように、まるでベーシストもいるんじゃないのみたいな、そんな感じにアルペジオをやってみたいと思います。最初は、1小節で、2個コードが入りますので1回コードチェンジがあります。 Am、G、C コードで1小節、そして Am コード、G コードで2拍ずつで1小節で、最後に、C コードで2小節弾きます。ちょっとやってみますと、もうここだけでいろんな弾き方入ってましたよね。はい、近づいて練習してみましょう。 A マイナーコードで2拍、 G コードで2拍ですよ。いきますよ。ね、ここでベースのミからソに入っていくという小技まで入れちゃったりなんかして、はい、まずこれで2拍、これで2拍、まあこれをやってるだけなんですけども、ではなくどんどんどんと3回目に弾くときにこの、3弦と2弦を一緒に弾きます。まあ、2弦と1弦でもいいんですけども、どっちでも構わないです、気分で。ドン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 と、ミソと入ってもかっこいいですよね。で、ここ C コードに行った時はいつものアルペジオで5弦3弦2弦3弦1弦3弦2弦3弦と言えた弾きます。これで1小節、弾きます。パターンとしてはこの2本一緒に弾くパターンと、という、弾き方ですね。だいたいそれで、前奏はいけます。これだけでもう賑やかですよね。今のはハンマリングって言いまして、今 C コードを押さえております。タントンタントンタントンタン
でもいいですし、この中指のところを、何弦 ?4 弦の、開放にして C コードで一回指を中指を離しておいて、こういう音なりますか。ハンマーのように叩くからハンマーリング。はい、こういうふうな小技も入ります。もう一回続けてやってみましょう。胸焼けっていう言葉も言えてない前奏はこんな感じです。はい、じゃあ歌本編のところをやってみましょう。歌本編は1小節に2個コードが入る場合、2拍ずつ、コードが変わる場合は、胸、あ、いいのか、ここは先にそっちから説明しよう、言ったんだから。今日も遠く、眺め涙を流すってところですね。そこが、1小節で2個コードが入りますので、そこをやってみます。A マイナーコード、 G コード、 C コード、 A マイナーコード、2つで1小節。今日は、あ、 C コードは1拍ですね。じゃあ今日も遠くまでやってみましょう。前奏でもやったこのか、5、3、2弦、1弦を一緒に弾くと弾くかと弾くか、3つ目をこの2本一緒に鳴らす。こっち2弦3弦もしくは1弦2弦か、はい、で弾きます。で1小節の時は例のこの5、今 C コードを押さえてます。5、3、2、3、1、3、2、3のアルペジオで大体弾くと思います、はい。そんな感じでございます。まあで弾く時もあると思うんですが、その時の気分といいますか、右手の感じで、弾き方はファジーに変わりますなんでこのかか、ちょっとよく見せましょうね。 C コードでやりますとか、こんな弾き方をします。までさっきの2本弾く弾き方ですね。でこっからいつものように、いつものアルペジオになってしまう時もあります
まあ型にはめずにいろんな弾き方でやるから賑やかになるんですよ、ね、その時の気分で弾いてください。ただ弾き方はこのいつものアルペジオとかその3つ目の音を2本一緒に弾くかです大体。でその間にとかハンマリングなんかをで入れたりします。今のはあんまり詳しく言うのやめよう大体難しかったらこの5今 C コードを押さえてますけど5-3-2-3-1-3-2-3 の弾き方でずっと弾いても構いません。え、それが慣れてきたらこの2弦2つの弦を一緒に弾く、2弦か3弦2弦と3弦もしくは1弦2弦を一緒に弾く弾き方も混ぜてみてください。でそれも慣れてきたら最後にハンマリングを入れてみてください。そうすると賑やかになっていきます。でも忘れないでください、歌もちゃんと歌わなきゃならないってことを長さも合わせる、高さも合わせる、拍数も合わせる、テンポもリズムも合わせるこれがなかなかね難しいんですけど、それでもう一個だけお伝えしたいことがありますのでそこをやってみましょう。どこだっけな、ちょっと今探しますのでお待ちください。はい、見つかりました、ね、じゃあ、そこをやってみましょう。今日も遠く眺め涙を流すのすのところです。すの一小節でそれを弾いたら、まあ、Cコードで弾くんですけどもその後にかなとサビに入っていくわけです。どういう風にやるかちょっとやってみましょう。おーすーかとサビに入るわけです。近づいてちょっとお見せします。 C コードを押さえてください。最初の 2拍は あのアルペジオと普通のアルペジオの弾き方です。5弦3弦2弦3弦とこれで2拍、次の2拍をテンコンテンコンと4つ音を鳴らしていきます。弾くところは1弦2弦3弦4弦1弦2弦3弦4弦とテンコンテンコンテンコンと音を下げていきます。続けてやりますとわかんねえんだよっていう人のために弦を言います。5弦3弦2弦3弦1-2-3-4弦でございます。そしてかなとサビに入っていきます。もう一回ちょっとやってみましょう。ゆっくりやりますので一緒にやってみてください。涙を流すのところからいってみましょう。ワン、ツー、サン、はい。お流す。か。感じになります。まあサビに入るんだよという感じですね。おかず的な
感じになります。あとはそうですね、繰り返しですね。そのという風に入っていけばいいんで、今お伝えした弾き方でだいたいいけそうです、はい、あとはそのハンマリングとか、あのハンマリングオン&プリングオフ、叩いて右の指で叩いて弾いて叩いて弾く、弾いて叩いて弾く、これを連続してやるとないですよ、指そりゃこんなになっちゃうわけですから。あんまりこう力入れるとすごい痛くなりますんで、弦に多少触れるような感じでやってみてください。ハンマリングオン&プリングオフでございます。ございマスターじゃなくて、はい、プリン体オフでもないですよ、プリン体オフでもないです。プリングオフと言います。はい、こんな感じで全体的にいけると思います。はい、それではいよいよお待たせいたしました。今お伝えしましたいくつかのポイントを踏まえながら、フォーククルセダーズ、ラーズじゃないですよ、ダーズの、悲しくてやりきれないの超詳しいギターの弾き方やってみましょう。
しくてとてもやはりきれないこの限りない虚しさの救いはございまして、悲しくてやりきれないの超詳しいギターの弾き方でございました。いかがでございましたでしょうか。なんだよ弾き方全然違うじゃんかよって思った方いらっしゃると思うんですが、僕が一番そう思ってますんで大丈夫ですまああくまでも、簡単に賑やかにできる、やり方でございましたので、ポイントの方はですね、あとは超ゆっくり超詳しくお見せした今の上と下のやつですね、これで、参考になさってみてはいかがでございましょうかという超いい加減なギターの弾き方でございました。なんか久しぶりすぎてどういう風に持ってっていいか分かんなくなってきた。よろしければやってみてください、この動画を初めてご視聴くださいました南大奥様方はまだ当然チャンネル登録やってないと思います。これを機会にぜひチャンネル登録というあの文字をポチッと押しておいていただいて、その後グッドボタンをボボボボボと押してください。そうするとあなたいいことがやってみてください。それでは、今回はこの辺で終わりにさせていただきます。じゃあまた見てね。ゼロからギター見て弾けた。
チャンネル登録してね。そして右に出てくる。